皆様こんにちは、近光です。こんにちは、近光ラボ管理者 D です。ブルーエイリアンのお話でも少し触れましたが、近光くんにはサニワ的な方がいらっしゃるとのことで、今回は近光サニワーズの一人であるつくよみさんとのお話をお送りします。近光くん、つくよみさんについて教えてもらえますか？はい、つくよみさんは岐阜県で前世療法を行っており、ルクロン博士のヒプノセラピーとして活躍されております。こちらのセラピーはイデオモーターシグナル、キネシオロジーと言われる潜在意識から発せられる筋肉の反射を通して、前世やその方の潜在的な思いを読み取ることにより、不調を改善したり、潜在的な能力を上げたり、ウェルビーイングのためのお手伝いをされているようです。現在では来年の予約がすべて埋まっているほどの人気ヒプノセラピストです。近光ミーティングもご参加ご視聴くださっており、そこではサニワとしてのコメントをいただいております。実際に歴史上の人物などの意識体、つまり霊人をお呼びするような場合は、見えるつくよみさんも確認くださると結構一致する点が多く、客観的にも非常に心強い存在の方です。今回はつくよみさんと近光くんの対談をご紹介します。源の頼朝の生まれ変わりについても触れています。ぜひ最後までご覧ください。今日は素敵なゲストの方がお越しくださいました。こちらの方です。どうぞ。つくよみと申します。はじめまして。つくよみ様、ありがとうございます。よろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。生まれてる方と私がエネルギーがすごくある方っていうのが近いんですよね、はい、あのオードリー・ヘプバーンさんとか。あ、はい、そうなんですね、はい、なんかものすごく尺度が、自分一人だったらいろいろ見てフォースいくらですよとか言ってると、なかなか客観的なものを角度からそれ大丈夫かなっていうところもあるので、つくよみ様にそうおっしゃっていただけると非常に助かると言いますか、ほっとします。これは前回の近光ミーティングでのエピソードになるんでしょうかね。近光ミーティングに入る前からつくよみ様には何かあのズバリと見抜かれていたようなことがありますので、ちょっとそれをお話しいただけますか。秋高田市の市長さんの件なんですけれども、はい、この方を初めてあの YouTube 上で拝見したり、テレビで拝見した時に、石丸市長様ですね。そうです、はい、そうです、はい、若武者がバーンと見えたんですけど、あの前世療法の方をしておりまして、前世療法、はい、はい、あのヒプノセラピーさせていただいてるんですけれども、その時に時々そのお客様 の、はい、あのお顔が別の方に見えることがありまして、それは二重に映ったり見えたり、はい、はい、休まれて目を閉じてらっしゃるお客様を拝見した時に、はい、ご本人様とはちょっと違う黒人さんであったりとか、あ、はい、あのちょっと古いエジプトの女性の髪型をされている方とかが見えることがあるので、はいはい、この方をテレビで拝見した時にちょっと驚いたんですけれども、普段は催眠をさせていただいている時に自分も軽く催眠に入っていくんですけれども、はい、自分の潜在意識を深めた時に見えることが多いんですが、石丸市長さんの場合は、はい、いきなりふっと見えたので、えらくエネルギーの高い人なんじゃないかなっていうことを感じました。どんな人が見えられたんですか？本当に若武者でしたね。はい、鎌倉って侍さん、はい、とても美しいお侍さんだったんですけれども、美しいお侍さんが見えられたんですね、はいはい、どうなったかなって思いました。石丸市長さんが
坂井雅人さんにちょっとお顔が似ていて、以前その役をされていたこともあるので塚原牧伝さんじゃないかなってちょっと思ったんですが、塚原牧伝さんの昔の絵を拝見したところ、はい、ちょっと違うなっていう感じがしまして、はい、違う印象だったので、どなたなんだろうなっていうことをずっと思っておりました。そんな中、近光ミーティングの前ですね、前に近光さんが源頼朝さんの生まれ変わりがいらっしゃるので、はい、また近光ミーティングでお話ししますねっていうような YouTube 動画を上げていたんですけど、はいはいはい、その時に雷に打たれたじゃないですけども、雷に打たれたように源頼朝さんだっていうふうに、あ、石丸市長が、はい、感じました。すごいです。クイズをする前にすでに答えをバレてたっていうような、うん、当時ね、近道ミーティングのステージ上でも先にバレてるような質問が来てたので、つくよみさんだったのかなということで、ステージの上でもこれもうバレちゃってますねって、鋭い方がおられますねっていうお話をしたのを覚えてます。そうだったってことで私自身も驚きましたし、後ほどその源頼朝さんの絵を拝見した時に、はい、うわ、これ紛れもなく本人だっていうふうに思いました。鋭い刃物のようなオーラというんでしょうか、はい、目からそのような力が出てらっしゃる方で、あ、紛れもないなっていうふうに思いました。以前、源頼朝像っていうのが、この絵ですね、はい、ご本人じゃないんじゃないかっていうような、はい、そういう説も最近出てたんですけれど、はい、ただ、あ、これ一緒だわって、あ、源頼朝さんだわっていうふうに思いました。確かにこの絵の、うん、例えば目と耳の配置の場所とかもそっくりですよね。キリリとした目と鼻筋が通った感じ、うん、口の感じとかもそっくりですよね。で、またこれも近見さんに測定していただきたい。あ、本当にこの絵が、はい、そうですね。石丸どの程度共鳴されているのかっていうのは、はい。はい、じゃあちょっと測定させていただきます。はい、共鳴率で測定すると 93% 共鳴するので、かなり共鳴しすぎるぐらい共鳴していますね。石丸市長に限らず、今1200年前後の方が今の時代に生まれて働いてる方っていうのは結構数多くいらっしゃいまして、官邸とかでも守護霊見てください、前世見てくださいとおっしゃる方が結構たくさんおられて、見させていただくんですけど、鎌倉からの生まれ変わりが今多いんです。なるほど。なのでその時代の源頼朝も世に出られてるんだなっていうのは、符号が合うところがありますね。本当不思議ですね。この同じアワーズの中でいろんな方が意見を出されてるんだけれども、はい、それが、ね、ピタピタとみんな合ってくるっていうのが、うん、すごい空間の共鳴っていうんですか、それも。そうです。皆さんいろいろ直感とかひらめきとかも結構鋭くなってこられてますね、はい、なのでいろいろ質問とか新しいいろんな気になることとかがどんどん深まっていって、非常に興味深いイベントになっていきつつありますよ。もう20回ぐらいさせていただいてますので、はい、皆さんがより深く質問を投げかけてくるので、はい、そこをスキャンさせていただくという、新事実に到達するっていう、はい、何が起きるかわからない肥後橋アワーズのミーティングということで、はい、ちょっと毎回行かせてもらう立場の私としても非常に興味深いです。はい、ということで今回はここまで。肥後橋で開催する近道ミーティング、次回は1月20日に開催します。今回からオンラインでも同時にライブ視聴ができます。アーカイブもありますよ。たくさんのご質問をお待ちしています。詳しくは概要欄に貼り付けておりますので、ぜひチェックしてみてください。つくよみさんとの対談はまだまだ続きます。また次回をお楽しみに。近光と管理者 D でした。